で、本日は2024年3月27日水曜日です。11時35分になりましたかね。人一つ暗号ですね。皆さんこんにちは、四軸テクコロです。今日は天気がいいですね。25日に桜も開花ということで、下橋の方に行ってみたんですけど、別にそんな兆しもなく、まあちょっと今日もかなり暖かいですからね、明日ぐらい一気に来るんじゃないですかね。そして前方は、遥か向こうね、遥か向こうは、湖陽港と結ぶフェリーが左側、右側はシーパセオ、あの向きは広島に向かうんですね。そして手前は、幹線巡りがね、帰ってきましたね。ああ、何ぐらい乗ってくれてるといいんでしょうね。そしてこう後ろはね、海上自衛隊呉教育隊、見えてる川は二子川じゃない境川、すいませんね、二子川はあっちです、あっちで、ここに、ね、大きな船がね係留をされていましたが、また次の船が、まあ、なんですかね、コンテナ、よくわかりませんですが、そして今この手前の可動橋には、もうはるか向こうに行ってしまいましたが、シーパセオが寄港していたということですね。はいはい、大和ハトーバーですね。ということで、昨日もね、ちょっと呉に来る用事がありましたんでね、撮影しようかなと思ったんですが、昨日はちょっと風が強くてね、すぐにやる気を失ってさっさと家に帰りましたが、昨日今日ここへこの辺りに来ていたって言って、別にあの呉に引っ越したわけではありません。元呉市住民ですね、呉市海岸在住ですね、ベイシティボーイなんですけど、まあ、ちょっと用事があって昨日今日ね、来たということになりますね。で、ヤマトを作ったドックの手前になるのかな、海上保安庁のね巡視艇が、入っていますが、PL21 わかりません。はい。今日ぐらい穏やかだとね、こういうところで撮影をしてもこう気持ちがいいんですよね。一杯やりたいところなんですが、今から車で広島に帰りますので、広島市ね。ここも広島じゃないかお前って。いやいや。ここはまあ広島県呉市ですが、広島県広島市に帰らないといけませんので、ちょっとお酒を飲むわけにはいかないといったところですね。ほぼ観光の人なんでしょうね、あの幹線巡り乗ってる方はね。よかったですよ、あの嵐みたいな天候だったらね、大変ですけど、今日は穏やかですから、この呉広島をね満喫して、それぞれの、居住されているところへね、楽しい思い出を持って帰っていただければなと思います。はい。桜の方もね、どうなんかなって思ったりもするんですが、朝見た感じではちょっとまだ今から、出景園のね標準木がまあ咲きましたっていうことで、まあ今日明日明後日ぐんと来るのかなと。31日ぐらいが満開いうことになってましたんでね、まあ、それに合わせてグググッと来るというところでしょう。というところでですね、穏やかな呉中央桟橋でした。冒頭喋れなくて、喋れるのかなと思ったら喋り始めるという、はい。ということで、穏やかな瀬戸内海でした。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。